覇道は約1000年前、朝倉家の牛虎の鬼門にあたる山を掘り、人知れず建てられ封じられてきた。そして中に祀られている者こそ我が朝倉家が滅ぼした倒すべき敵、大陰陽師朝倉覇王なのじゃ。面白いじゃないか。これは雨どころか嵐が来るかもしれないな。いよいよこの旅の全ての意味を知る時が来た。星の聖地、全ての魂が生まれ変える場所、46億年の地球の記憶、シャーマンキングだけが手にすることのできる最大の持ち霊、グレートスピリッツの祝福を受けるその時が。大切なものは心だ。弱い戦意を小生はやっと寂しい思いから離れます。儚くとも儚くとも。恐山ルボワール。